どうもこんにちは、たまチャンネルです。それでは本日は、人気ヒーローがハクスラゲーム化した、マーベルズ・アベンジャーズを遊んでいきます。こちら日本での販売は、スクエア・エニックスなので、映画と合わせて結構有名な作品なんでしょうか。リリース日は2020年9月5日とのことです。で、私はマーベルと言いますと、やはりリアルタイムで、ゲームセンターでのカプコンのね、格闘ゲームにハマっていた世代なので、まあ、漏れなくね、そのカプコンのマーブルスーパーヒーローズ関連のゲームには超ハマってました。まあ、当時はね、セガサタンやドリームキャスト版、そちらでね、空中コンボの研究ばかりしてましたね。で、それらマーブルのキャラクターたちがハクスラゲになってるとのことで、もうむちゃくちゃ面白そうです。プロモーションムービー見る感じで大迫力ですね。しかし、スチームでは現在評価が賛否両論、1万7000件ほどになってますね。まあ、68% が好評なので、好評寄りの賛否両論のようですが、どうやら家庭用版プレイステーション4かな、それではスパイダーマンが使えるが、この PC 版では使えないといった感じでね、なんかゲームのシステム面以外でね、マイナス評価があるようです。で、このゲームの内容としてはハクスラゲーということで、敵を大量に倒して装備品をどんどん更新するというものになっており、さらに大型アップデートはね、半年ごとに行われていて、もう発売から1年半ということで、もう改良はね、かなり行われていそうですね。もう最近私が動画で遊んでるハクスラ系のゲームは、もう販売されてから何年後といったゲームが多くなっておりますが、まあどれもね、外れなしです。まあなのでね、こちらも漏れなく楽しめるんじゃないでしょうか。じゃあというわけで、早速ゲームスタート。モードは2つありますが、マルチプレイ、他の人と一緒にできるんですね。はじめはこれでいいのかな？シングルプレイ。このマーベルっていうのは、すごい昔からある海外のコミックスでいいんですかね。で、そこに出てくるこのキャラクターたちがね、もう現代はすごい CG でね、もう映画化されてますからね。動きとかとんでもないですよね、あれね。ん？始まったかな？このキャラ何？こんなヒーローいるの？ハンマー使う。B で回避？よし、回避だ。ああ、スローモーションになるんですね。スパイダーマンとか、あそこら辺のゲームもね、こんな感じですよね。Y で重攻撃。よし。重たい攻撃。これなんだ？壊せる。実際にもヒーローがいるという設定なんですね。この世界には。長押しで破壊できる。LT 長押しで狙う。さらに RT。おぉ。ハンマー投げる。さらに LT で呼び回す。おら、この野郎は、これいくらでも投げられるんですか？魔力を使うとか、どうかな？これ投げてるだけで、勝てそうだけど。あ、振り回せますね。勝手に狙ってる感じだ。ういよー。はい。まあ、白すだけだからね、この辺は。爽快にやれるんでしょうね。おら、ぶん投げる。なんだ？ヒーローアビリティ ?A で発動した。うわあ！いやいやいや、周り誰もいないけど。誤解だけど。ああ、なんか雷まとってますね。こういう攻撃か。おら！おお、すげえ、ぶち上げた。空中コモとか何ですかね、これ。次は、アヤマン。お、お。RB？ おお、ほら、ああ、なんか発射した。すげえの。うわあ、すごい燃えた。ああ。LB で上昇。B 流して書こう。アイアンマンは飛べると。飛んで、こいつは殴るんですかね。ふい、やったー。おお、生かす。来たよ、ハルク。おお、こいつは同じ目ですね。すごい迫力だ。X 長押しで敵をつかむ。おお、それどうすんだ？おお、それで Y で、あ、ぶん投げたいが、叩きつけてしまった。掴んで、投げていく。あ、叩きつけなんだ。LT で狙えば投げられそうだけど。おら！おぉ！ハルク生かす。おぉ！お！ LB で？ジャンプ。おぉ！すごい。E プラス RB。おら！おぉ！おぉ！すげえ！これはすげえ！何やったんだ今。
うわぁ、ハルク、クイーンジェットを着陸させましょう。飛べー、うらぁ、おぉ、戦車持った。 X 投げろ。 RT、 これ QT なのか。うわぁ、そう、キャプテンアメリカで RB、 こいつはシールド使いますね。 Y プラス B で、なんだこれ、フィニッシュムーブか。 RT ブロックね。そして反撃する。ほら、殴っていく。ジャストガードとかあるんですかね。大攻撃、うわぁ、とどめ、ため打ち、どんどん来るな。ため打ちはシールドを剥がせるはずだ。待てるか。なんだこいつ、謎のビリビリ、どんどん荒れ荒れますね。 A プラス RB、 おら、うわー、ひゃー、どうした、決まったのか。さあ1対1のボス戦的な感じですね。ターゲットロック、こうか。戦闘中に容赦なく銃を撃てる。すごい強いじゃないか。二丁拳銃か。グラップルカウンター。RT で、ウィドウ。ああ、ウィドウという名前なんだ。はい、グラップル。おや、成功したのか、これは。A で、おわー、なんだなんだ、消えた。今のうちに、おら、背中からテイクダウン。うわあ、ね、さあ主人公のようやく戦闘シーンですかね。この主人公はなんかゴムゴムの能力持ってるみたいですね。これシングルプレイヤーって結構ストーリー中心になるのかな。あんまり戦闘がありませんね、今んとこね。マルチで遊んだ方が良いのかもしれない、戦闘を楽しみたい場合はね。まあ、もちろん遊んでみよう、とりあえずね。おーっとっと、普通に殴っても強いぞ、敵は。とりあえずかわしてみたが。おぉ、振り回せる。おぉ、ゴムゴムなピストル、うわぁ、すごいな、こりゃ。よいしょ、敵の攻撃か、グレネード。今のところ通常攻撃で、問題なくやれますね。どうだ、貴様か。えいよー。よっしゃー。空中コンボ。RB、ハイタッチ。おぉー、こいつも派手だな。ギガントピストルだ。さらに、飛び道具。狙って、殴れる。うわー、スキル習得。さあ、これがスキル画面のようですが。まずこれを取ればいいのかな？ダブルバレルパンチ。お、初めての装備品かな？ゲーム開始して1時間ほどですが、ようやく装備品を入手できた。ギア。まあ、これは定番でしょうね。数値をどんどん上げていくんじゃないかな。LT 名越しで自動装備。ああ。これ楽ちんそうだね。シールド持ちか。どうすんだ？ブロック不能攻撃。とつかわせと。B で回避。あれ、かわせなかった？どうかな。おら、あ、殴ったら普通にシールド切りましたね。さらに吹き飛ばしていく。どうやらボスではないようだね。ただの盾持ちか。なんか見つけたよ、バンドギア。装備品を回収した。早速ハクスラゲっぽくなってきましたね、ようやく。うわぁ、 B でなんだって、相手を飛び越える。かわせ。長押し。意外と長押しが難しい。おら、あ、できたできた。ああ、シールド来ましたね。うわぁ、ガムガムだ。バズか。大きくなれ。A プラス RB。行くぞ。うわぁ。
ヒーローアビリティ。あ、ちょっとでかくなった。巨大化しましたね。手足が伸びるだけじゃなかったんだ。どんどん能力が覚醒してくるんですね、この主人公は。おらぁ、ほほぁ。ちょっとあれですね。やっぱり、このシングルモード、これなんか、戦いシーンがすごい少ないね。こういう途中の話がめちゃめちゃ多くて、そっちがなんか主体な感じするんで、一回マルチに行ってみましょうか。お、始まった。これアイアンマン？みんな格好がなんか、普通だけどね。衣装どうしたの？コスチュームは。あ、一応飛べますね。どこかで見つける必要あるのかな？コスチュームをね。さあ、ようやくゲームを開始してね。1時間半ほど経ちました。あーっと、敵だ！ようやくゲームらしいゲームになりましたね。いきなりなんか強そうなのいるぞ。やるのか、あいつ。まあね、こちら4人いますからね、ヒーローがね。負けることはなさそうだけど。よし、殴れ！うわぁ！かわして、かわせなかった？こいつは、背中。こいつは飛び越せませんね。すごい近づいて殴ってるけど。それ倒したっぽいな。ああ。4人一組なんですね。さあ、敵が飛んでるので、ガン撃っていきましょう。このアイアンマンは、溜め打ちが可能ですね。しかし、ゲージがなくなると、ビームは撃てなくなってしまう。右下が、使える技表示か。よし、行くぞ。盾使いは飛び越して、シールド剥がしていく。お、私が殴ってる間、他のヒーローは違う敵に向かってきますね。ひたすら、おお、空中コンボ。空中から強襲。みんなどこにいるんだ？行け！レーザービーム！うわぁ！あんまり効いてる感じはしないけど。さらに、さあさあさあ、なんか使ったよ。なんだこれ？なんだなんだなんだんだ？ええー、こんな使えんの？おお、すごい！ハルク並みだ。ハルクよりもでかい。おお、撃て撃て撃て、どっこい。さあ、何やってるかわからんが、敵よりもでかくなって、超殴りまくる。おお、しゃあ。試しできんのか？あ、レーザーフォーム撃てますね。これはド派手だ。まだいるか？俺、遠方から、エネルギー打ちまくる。これ、時間制限あんのかな？どれくらいまで使えるんだ？画面上の黄色いゲージ。それがいっぱいになるまで使えるとかね。そんな感じですかね。おわぁ。ん？どうした？クリアか？あ、クリアっぽいね。収集したアイテムって書いてありますね。これ、装備品を更新と。これはアンコモンですね。特に能力は何もついてませんね。コスチュームこれか。違うコスチューム持ってるんですか？あ、なんか貯めると買えるんだ。すごいいっぱいありますね、衣装が。これ有料なのかな？クレジット購入って書いてありますからね。まあそのうち無料でもらえるものがあるんじゃないかな。じゃあキャラクターはどんどん変えていきましょうか。現在9人までいますからね。じゃあこのブラックパンサー。分身しそうなこのキャラクターをね、用いましょう。これ装備品はどうなるんですか？キャラクターごとか。ああ、なるほどね。これ言ってみるか。簡単そうだ。ブラックウィードがメインになる。まあ、いっか。さあ、早速手がいますね。うわあ。かわしてくれ。ドローンか。拳銃が。TPS ゲームを楽しめる。このキャラならね。これ味方か。LB で必殺。ビリビリですね。ここにおびき寄せると敵に継続ダメージかな。ジャンプで乗り越えて、シールド剥がしていく。これ浮かし後に拳銃撃つとか、生かし技できんじゃないの？どうかな？ヘッドショット判定とかあるんですかね。さら相手を回収。一応、黄色表示されてますね。あの手だ。よし、
必殺。消えた。あ、味方全消えるんだ、これ。A と RB で、この技は何だ？お、お、なんか、ムチのような攻撃。足にはなんかついてる。おぉ、いざいざいざ。なんか強い感じがする。ああ、棒術ですね。このキャラはいろいろ使うんだね。棒術とかトンファーとかね。味方ピンチだ。うわぁ、味方守れ。サマスロットキック、打ててててて。次する間もなく終わってしまった。おぉ、ジャンプ中かっこいい。なんだ今の。残りはどこだ？こいつか？いいぞ。おお、こいつなんだ。特殊だね。浮いたところ、空中コンボ。それで撃ってみる。ああ。そのうち強い拳銃とかも手に入るのかな。いろいろアイテムを回収できましたね。おお、ミッション完了。一試合今回は結構長かったかな。で、こんくらいあるとね、やりごたえありますね。アンコモン。能力がついてるね。そう、装備品を更新して。スキルは2ポイント。これもキャラクターごとですかね。このスキルポイントは。X 長押しで、ダウン攻撃。LT に RT 長押しで、チャージショット。ああ、良さそうだね。お、崩壊。剣できるよ。おぉ。おぉ。活かしてんな。見つかるか？溜め打ちできる。できますが、ブレるな。ほら！ああ、難しいね。すごいブレる。ほら、この野郎。ほわぁ！綺麗に落下してきましたね。これ敵か？さあ、みんなでぶった切ってと。おっと、敵。テイクダウンだ。テイクダウン。ちょっとカメラが悪かったが。ワイでぶった切っていく。大攻撃。まだ来てるか。俺はテイクダウンだ。ほら。ここで交戦中ですが。よし、LB。お、なんだ、アローレインか。ああ、ちょっと。狭かった。しかし、一応攻撃は当たってますね。わーし。これ戦闘中に装備変えられる？あ、できそうだね。うん、できるできる。戦闘中に OK だ。ロードアウトも変えられるから、戦闘中に得意な構成に変えるとかね、できそうだね。よし、必殺！おわー！超チャージショット。効いてんのか、これ。なんか、どんどん飛んでますけど。弾がなんか継続的に飛んでましたね。アロレインだ。アロレイン。お、いいぞ。いいの入った。さあ、かわしてと。貴様らぶった切る。さら切って。おお、どうなってんだ。これ激しいが。このビリビリは、味方の能力ですね。してください。あ、これはこっそり近づくと一発やれるんだ。ストレスアタックあるんですね。お、いっぱいいますね。うわあ。お、いいぞいいぞ。アイアンマンならば空中のドローもね、お手の物ですね。あそこになんかある。なんだありゃ。敵だ。この方に敵がいる。よし、変身！行くぞ！ハルクバスター！そうか。おぉ、これで、テイクダウン。ド派手。うら、決まったようだな。で、本日はここまでにしましょうか。今回は、マーブルヒーローのハクスラ。アベンジャーズをプレイしてみましたが、いや、これはもうかなりクオリティの高いハクスラゲーですね。もうヒーローものはお金のかかり方が違うと言いますか。もうグラフィスやアクション面のね、爽快感はすごいし、
空中戦もあるしでね、もうすべてにおいてなんかワンランク上みたいな感じです。で、レベルが上がってくるとスキルもどんどん覚えて、よりアクション面も強くなってくるんでしょうね。で、ヒーローも今のところ9人いるので、やりごたえもたっぷりありそうです。で、やはりシングルのね、キャンペーンモードはストーリー面が強くて、道中マップを移動するだけのシーンの方が多いため、まあ、ハクスラをね、楽しみたい場合は、即マルチで遊んだ方が良いです。そして、スパイダーマンを使いたい場合は、プレイステーションで遊ぶと良いのかな?いや、世の中ね、まだまだハクスラゲーはたくさんあるものですね。これもやり込みたいんですけど、すべてをね、遊ぶのは、なかなか難しいとこなので。まあ、こちらはね、また何か機会がありましたら、再びね、動画に撮影していけたらと思います。もう気になった方はね、ぜひ購入して遊んでみてください。ではまた別の動画でお会いしましょう。